5月の8日の、京成バラ園の様子です。2013年です。表の看板には、5月中旬以降が見頃ですっていうふうに書いてありまして、おそらくあと1週間くらいの間に、満開になる。で、ここの入り口のところにはですね、ピエール・ロンサン、というピエール・ロンサール、ルージュですね、これが咲き始めております。で、まだ白い方ですね、ピエール・ロンサールのブランの方ですね、これはつぼみがいっぱいっていう形でこれから咲くのだと思います。このピエール・ロンサールというのは本当に綺麗なバラでして、特にこのブランの方が綺麗ですね。ちょっとここにつぼみが膨らんでいるのがありますので、見てみますね。これですね、ピエール・ロンサールのブラン、これが開きますと本当に優しい感じに、なってきます。これですね。では、バラ園全体を眺めています。これは右側のこう入り口の右側の方から覗いたところですけども、そうですね、前日来た時は、5月連休の初めの頃ですかね、4月の28日かそのくらいだと思いますけども、その頃はまだ全く咲いていなかったと思いますけども、ようやく咲いてきております。で、前回見ましたこのスロープにありますこの黄色いバラですね、これはスイートダイアナといって、ダイアナ王妃ですねのご成婚を記念して、ダイアナ王妃に捧げられたバラということになりますけども、これはこの間本当に 2,3 輪しか咲いていなかったんですが、スイートダイアナは今たくさん咲いておりますね。綺麗な気品のあるバラだなというふうに思います。黄色いバラは特にこう、いい感じがすると思います。ここはほぼ中央部分に近いところです。向こう側に、正面に噴水が見えると思います。ここはちょうど、真ん中ということになりますね。で、この脇にはバラが咲いていますけども、そうですね、まだ本当に2分くらいかなという感じですね。 でもこの時期は咲き始めのバラが見えることができます。で、咲き始めのバラはやっぱりものすごく綺麗ですね。ですから満開のバラも綺麗ですけども、こういう咲き始めたバラの美しさっていうのがあるかと思います。で、こちらにはウェディングアーチっていうんですかね、があるんですけども、そうですね、その左側の方に、バラ農家があるんですけれども、そこの、アーチですねのバラがかなり咲いています。ここはバラ園の方の、書いたものによりますと、一番先に咲くバラのうちの一つと、でもう一つはここのポールですね、このピンクのポールがありますね、これがすみません、ちょっと名前忘れましたけど、なんとかサファイアっていうふうに言うと思うんですけど、これが一番早いのだそうです。これが春を告げるバラということらしいです。で、その次にここの、アーチですね。この間は先日来た時はこのピンクのバラだけだったんですけども、横の白とですね、白とそれから赤いバラですねも咲き始めております。これから一日一日とこうバラがどんどん咲いてくるという時期になっていると思います。こちらのバラはピースという名前がついております。で、作を見ますと1945年となっていますので、やはり第二次大戦が終結した年に作られたバラです。しかもフランスと書いてありましたので、ナチスの占領下にあったフランスが、解放された
まあ、連合軍とレジスタンスということで解放されたのが、まあ、特に44、45年頃だと思いますけども、その時に作られた場だということで考えてみると、このピースっていうのは長い戦争が終結して、で平和な時代が来るぞっていうことを願ったバラなんだなって思います。まあ、そういうことをこう思ってみますと、このバラの姿にも、ひときわ思いというものが感じられます。噴水のところにいますけども、向こうに見えるこの建物が大温室ですね。そこの前の、まあ、アーチというんですかね、そこがですね、ピンク、黄色、それから紫で赤ですね。まあ、とても華やかに見えますね。いわゆるバラの色っていうのがこんだけあるなっていうのが分かるように多分してあるんでしょうかね。一色のバラも綺麗ですけども、こういうさまざまな色が混ざっているのも綺麗だと思います。特にピンク黄色が入ってくるととても華やかな感じがしていますね。いい色合いをしていると思います。そうですね。それでこのもう一つこちらの方に大温室があるんですけども、その大温室の前のバラですね。でこれも今度はこう白いバラ、まあ2つ目の大温室ですかね。白いバラとそれから赤いバラ、紫のバラ、ピンクのバラっていう風に、もちろん赤いバラもあります。この白がとても印象的で、美しいですね。でしかもまだ咲き始めなのでみずみずしい感じがしていいと思います。まあ、この温室の前ですね。ここはバラ園のもう一本の通りですけども、こちらの方に、ちょうどほぼ満開に近い赤いバラがあります。まあ、カーディナルという1週間前は、咲いていなかったと思います。で少し大きめなバラだと思いますね。それで、花びらがめくれてくっていうんですかね。そうするとこういう風な少し尖った部分が見える形になって、いわゆる本当にバラらしい姿をしてくることになります。まあ、とても綺麗な赤ですね。鮮やかなんでこの赤が捉えられているかどうか分かりませんけれども、素晴らしい色をしております。ここは人通りのあるところなんで少し低いバラを植えてるんですね。でこれはオーバーナイトセンセーションといってピンクのバラになります。かなり美しい色をしていますね。5月の、景色の中でこのピンク色っていうのはとても美しいですね。これはピーチメアンデという名前がついています。そうですね、少しちょっとオレンジ色ですかね。オレンジが入ったバラで、これ花びらの数がすごく多いので、そうですね、こう非常に細かい、花になってますね。綺麗だと思います。ここはカリフォルニアドリーミングというバラになります。いわゆるプリンセス・ド・モナコというのは、まあ、最も人気のあるバラなんですけども、まあ、それのファンに向けて贈ったというふうに言われるバラです。このピンクの縁があって真ん中が少しクリーム色っていうか白いのが特徴だと思います。とても可憐な感じ、優しい感じのするバラだと思います。この姿があまりにも綺麗なの であと香りもいいですね。それで多くのファンがいるんだと思います。まあ、カリフォルニアドリーミングが今咲いているので、プリンセス・ド・モナコはまだ咲かないですけども、先にちょっと楽しめるかなと思います。顔だね。はい、これはスイートメイナというバラです。
そうですね、こうちょっとなんか人の顔か動物の顔のように見える村ですね。ちょうど咲き始めたところでとても綺麗だと思います。これはバラ園の中でもひときわ注目するバラ、リオサンバっていいます。リオのカーニバルを、の印象を、このバラに表現したということなんですけど、このバラの特徴としては、普通に大輪のバラではありますけれども、色がですね、黄色とか今、赤とかですね、そういういろんな色が混ざってくるんですね。ですから一つの種類なんですけど、いろんな色がこうランダムに咲くということで、ここはピンクに見えますね。で、向こうは黄色く見えると、大体黄色っていうかオレンジと黄色が多いんですけども、さまざまな色があって、カーニバルっていう感じが確かにすると思います。これも今はそうですね、三分咲きですね。ですからとりあえず多分1週間以内にみんな満開になるのではないかと思われますので、今週末ですね、はい、こちらは黒バラです。で、黒バラが結構意外と咲いておりますね。本当に黒いバラってなかなか見ることができないんですけども、これはブラックバッカスという品種になります。なかなかこういう黒いバラっていうのは、黒いって言っても本当の真っ黒ではなくて、チョコレートっていうか焦げ茶色っていうか、そういうですけども、ただそのバラの花らしいこの花びらがですね、なんとも言えず素晴らしいですね。ほぼ満開となってます。バラのアーチということになります。バラの丘のところから、下ったところですけども、ちょっと中を見てみますね。こんな風に、実は様々なバラが咲いております。このクリーム色ですかね、本当に綺麗ですね。これは美しいバラですね。そして隣にはピンクがあります。で、ちょっと離れて見てみますと、そうですね、真っ白いバラもありますね。これは本当に綺麗ですかね。そうですね、素晴らしいですね、このバラ。さまざまなバラが咲いていますね。で、この一つひときわ高くなったアーチには、これ裏側からっていうことですけども、たくさん満開ですね。ピンクのバラ、ピンクとグリーンの色っていうのはすごいいい配色になっていると思います。で、ここが、バラの丘の方につながっている道ということになります。少し離れていますね。こんな感じで、バラのアーチをくぐっていくことになります。これはバラの丘の中央にやってきました。ここには果物とかそういうものを運んでいる、女性の像があります。ちょうどその周りのバラが、少しずつ咲き始めている状態でしょうか。で、こちらをこう見返りますと、バラ園全体が見えることになります。で、毎年来ているんですけど、毎年毎年楽しめるっていうのはいいことだと思います。ここは、バラの丘の、向こうのアーチから来たところの、ゲートになります。で、このゲートなんですけど、どうやら今年から赤いですね、なんていうんでしょう、これ玉をつけてあるんですね。赤い玉がついてます。で、このガラスだと思いますけども、輝いているのがわかります。で、この手前にあるのが、
実はあのリンゴの木なんですね。で、リンゴの花が咲いたりっていうことがありますし、それからこの手前の方はですね、実はイロハモミジなんですね。春のバラ園の楽しみの一つはやっぱりこういう緑の葉っぱ類が、木々の葉が非常に美しいことですね。で、あのピンクの花が、咲いております。こういう感じで何とも言えない、グリーンの色を作ってくれています。まあ、風が吹いて、光が輝いているのが分かると思います。綺麗ですね。このモニュメントというか、これはあの2年前から設置されたものだと思います。ベルサイユのバラという品種を確か開発したんだと思いますけども、その時にこのベルバラの像ですねが飾られることになりました。そうですね、パネルですので、いわゆる立体像っていうわけじゃないんですけども、あの華やかな色をしていると思います。手前にベルサイユのバラがあるんですけども、これはまだ、咲いていないと思います。でここから眺めますと、全体がまた見られるんですけども、このベルバラの、パネル記念碑ですね、から見ますと、これがバラ園全体となります。ですね、ここすぐ、手前に、ピンクのバラがありますね。これは綺麗ですね。ちょっと品種名は分かりませんけども、綺麗な赤い、ちょっと強いピンクのバラになっています。これは幼稚園の子どもたちでしょうね。ちょっと少しまだ早いですけど、でも十分に見応えのあるバラ園になっていると思います。清掃のおじさんが手を振っております。はい、これはそうですね、噴水その他、ちょうど、バラ園全体の左手前のところから撮っていることになります。全体に2部3部ぐらいなんですけども、それぞれ回ってみますとかなり咲いているものもあります。今週末は多分かなり咲いてくるんではないでしょうか。天候もいいですし、一日一日バラの量が増えてくると思います。あと3、4日で週末ということになりますけども、今週末は、かなり見頃になってくるんだと思います。